がせてるお。青コーナー13勝11 KO 3敗146パウンド4分の1特本新党所属恩田高雄。第8回スベンソンエキサイトボクシングメインイベントをお伝えします。ウェルター級の10回戦ヨネクラジム永瀬輝夫自由戦車、一方青コーナー特本新党ジム恩田高雄逆転慶応男、まもなく顔を合わせます。さてゲスト解説の大橋さん、はい、見どころまず一言で言っていただけますか。第一ラウンドの決勝の攻防ですね、ですね、はい、そして平田さん、はい、いきなりもう立ち上がりから思い切りいくんでしょうかね両者は。そうですね、恩田選手はそういうスタイルですので、はい、赤のトランクスが永瀬、黒のトランクスが恩田になります。突き上げるような左のジャブ、永瀬です。もう一度今度は左のジャブを出しながら腕っぷしには自信あり、そんな感じに見えます永瀬。はい、この身長とリーチはこの永瀬が劣ってるんですけど、このテクニックの差で左の打ち合いでも永瀬のが左の打ち合いで勝ってますね、はい、この辺はもうキャリアなるテクニックですね、さあ一方黒のトランクス恩田高雄、ウェルター級6位にランクしています。両者左を出し、そして右も出していく、ボディから顔面コンビネーションを見せました永瀬。ところに飛び込んでいく、しかし恩田も左から右、左を細かく当てていきます。永瀬今度は左のボディ、ボディから左左、永瀬はまず恩田君の左をね、うまく避けるんですね、はい、あの左を受けてるんで他のパンチも当たらないので、このところこれ今永瀬がねうまく戦ってますね、はい、平田さんどうお感じになりますか、はい、ここまで。そうですね、永瀬選手は本当に冷静にボディから顔面うまく打ち上げてますね、左左のジャブ返す恩田、うまくね、本当カウンターをコンパクトに当ててますよね、はい、この恩田君それをでもねひるまずにぐいぐい前に出てきますので、永瀬もこれ油断するとまだねこれ逆転される展開でもありますね、これね、はい、永瀬輝夫は33歳、一方恩田高雄は29歳、まあ、怖いですね、はい、幼稚です、さあ左のジャブでカウンター気味に入っている永瀬、第1ラウンド残り30秒、隙を探っていますが、オンダの今右に入りました、はい、そして右のアッパー、これは空気ています、左オンダはひるまずどんどん手数を出しています。一方永瀬の左から右のワンツーからもう一度ボディも入ってる、永瀬はあんまり向きになって打ち合わない方がいいですね、はい、本当テクニックにいなしてカウンターいなしてカウンターの方がいいですね。ゴングが鳴りました、第1ラウンド終了です。赤コーナーは米倉ジムの永瀬輝夫です。33歳になりました、埼玉県の出身ボクサーファイター、ボクシングを始めたのは高校3年生、川島博史選手を尊敬していると話しています永瀬輝夫。トレーナーからはいろんな指示を受けているけれども勝負の世界勝ちにこだわりますと話しています。
米倉会長の表情もこの画面が捉えています。勝のうち11勝がノックアウト勝ちです。第2ラウンドどんな戦いに挑むのか。ラウンド2、第2ラウンドです。まず大橋さん、はい、第1ラウンドはどう見たらいいんでしょうか。あの永瀬がですね、この本田君の左をうまくディフェンスして、でコンパクトなカウンターで非常にベテランらしい戦い方だったんですけど、はい、ただ本田選手ひねらずに前で手を出してるので、この辺がね逆転KOする何か感じが分かりますね。なるほどね、はい、平田さん、はい、確かに本田選手の方が上背もある、そしてリーチもある。そうですね、本田選手本当にどの試合も最後までアグレッシブに攻めてくるタイプですので、永瀬選手としても決して気は抜けないと思いますね、はい、重戦車永瀬か、あるいは逆転 KO の本田か、両者